さささ、やっていきましょうか。バイオウェルズ、アンベル・エレシン。あ、レベレーション届けちゃった。マイヤーということで、イン・ツ・デフということでね。まあ、前回ね、まあ、パパッとパート1をやっていったわけなんですけれども、今回からね、パート2ですね。はい、あ、で、これは、見たから飛ばす。あ、飛ばすっていうか、なんか、クリックしたら勝手に飛んじゃった。え、クリックレベルで飛んじゃうの？やばいな。海域調査云々とかっていうのがまあいろいろあるみたいなんですけど、そこら辺のシーンとかも飛んじゃったのかな。しまった。まあそんなハプニングもリアルをお届けしたいと思います。ということで早速ね、やっていきましょうか。パート2ですね。はい、ということでジェネシスマニュアルバージョン 1.09 ということでね。はい、まあ iPhone は OS16 までいってますけどね。ということでチェゲン、ジェネシスとはファイナルファンタジークライシス、違う違う、もういい。はいはい、そういう、しょうもないボケは、なんとか飛ばしましょう。はい。製薬企業連盟によって試験開発中の高機能バイオスキャンナーの愛称です。特殊な波長の放射光を発照射して、物体からの反射を検知、解析することができます。ウイルス解析、微量のウイルスでも検知し、その組成を解析することが可能です。ワクチン生成、バージョン 1.04 以降のモデルでは、ウイルス解析データから簡易的なワクチンを生成できます。物品の探知、放射光を利用して特定の物品を探知することができます。内蔵メモリ内には使用版として銃弾や薬草などのデータが登録されています。探知可能なものが近くにあれば、モニター右下のインジケーターが点灯します。はい。ということなので、すげえ操作がね、慣れないんだよね。こう、今までだったらカメラがあってさ、こう横に移動とかじゃなくてさ、ね、こういう、カメラでなんかぐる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 って FPC、あ、15発しかない。で、そもそもジェネシスがこうか。何も言わねえ。Trying to get to know the real me? おぉ。What the hell are you doing? そうそうそう、あの。What's the reading say? That I'm one sexy mofo, right? あ、残念ながらエロ男って表示されてましたね。ああ、look at this man. Oh, they're rotted to hell. 12%。はい、OK。で、解析には特定の、領域が必要と。ああ、これカラスって撃てんのかな？で、じゃあ間違えた。あった。ジル、こいつを見てくれ。何を見たらいい？あ、もう一回見んの？ああ、なんか二回できる。I'm getting something from inside it. 下に何か反応があるわ。はいはいはい。じゃあ、オープンセサミ。Careful now. 注意しろよ。Don't worry. I've done this before. よいしょ。ありゃ。これが生きててさ、中身 お口パックンチョされたらね。まあでもどちらかというとパックンチョするのはジルの。I've got something. これはまたあれ？もしかして銃を取り出すとかそういうオチになる？なわけないよね。ああ、はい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 。そういえばこんなのがありましたな。What is this? This is... If it's an engineered mutation, 美薬でございますね。はい。これを飲んだらもうありとあらゆる生物が発狂しちゃいますからね。Continue with the investigation. なんか怪しいよね。もうこいつ名前何だったっけ？フランクリンじゃなくて。初級めっちゃ積極的にこっち向かってきてる。やばい。やばい。これあれだね。本当に興奮しちゃってるやつだね。もう一回調べとくか。ピーピピピピピ。やばいでしょ、これ。もうなんか無が夢中。なんか無でこっち向かってきてる。あ、怖い。あ、よかった。よかった。急に画面が開けたらさ、もうなんかあんな積極的にこっちに向かってくるって。やばいっしょ。で、あれも調べたら。だね。ペ。こんないっぱいあるんだね。まあ、でもとりあえず、ここはそんなね、調べても仕方がなかったはずだった。おお、そうだ、こんな動くんだった。あ、ちょっと待って、なんか、あれ。ああ、引っかかってた。あ、ちょっと待って、ちょっと。やばい、なんか。すごい引っかかった。あー、ちょ、めっちゃむずい、めっちゃ。操作に全然慣れない。よし。ほい。オッケー。お口パックンチョ。まだ生きてんのかよ。お口パックンチョ。おい。そんなお口でやられた。てか、意外と歯が生えてるってのが可愛らしいな。まだ生きてんのかい。ちょ、待って。出た。バグった。PCR ある。
処理能力がかす。ちょっと待って、本当にやばいよ。あー、まただ。またなんかまたカッチンこうなってる。なんでジルだけカッチンになっててさ、普通に CP は動くの、おかしくない？ちょ、待って、やばい。あのね、俺が望んでいることが固くない、あいつ。いくら口の中が弱点とはいえさ。オッケー。あー、怖いな。いや、慣れてないっすよ。もう全然慣れなさすぎて。So why did you quit the FBC for this outfit? FBC。バイオーガニックウェポン。あー、志願して BSE に移籍した。あー、違う。てか、間違えてる。いやー、まだまだあれだね。操作が慣れないね。了解です。あ、違う、拾って。で、こういうね、小さいのもね、意外とね、チュイーンってなるんだよね。で、あれ、なんだったっけ？なんか、あいつ爆発するんじゃなかったっけ？カラスって撃てる？お！今回はカラスすり抜けていくのか。やっぱりねー、なんかそんな気がしたよ。ガス爆発。ちゃんとゲーン。こっちの方にも行っても、ここにも確か引っかかってるやつがある。あ、違う、ターゲットのパン。チキン、あれ、なんかどうもどっかであれだね。ん？あるな。右下、あ、あった。あ、これか。チキン、なんだ。あ、ハンドガンの弾。ハンドガンの弾でもここで打ち切ってもあれだよね。多分全部ないもん。大丈夫だよね。よし。で、こっちの方にも確か何かがあったはずなんですよ。あ、これだ。毎回、ボタンを見せるんじゃないよ。あ、なんか、あった。チキーン、なんだ。ほい。グリーンハー。すごいね。ハンドガンの弾がもうすでに54発なんですよ。よし。ピキン。あ、オッケー。で、これで、ハーブになるかっていうことですね。この先なくす、なんだ？解析率 100% を達成するごとに、勝手に言葉を変えたけどね。動詞の敵から得られる解析率は解析するごとに少なくなる。I've collected enough samples. オッケー。やばい。足がもうなんかあれだよ。スクワットしすぎて筋肉プルプル状態みたいになってるから。ああ。これあれだな、なんかちょっとパソコン、なんか、これどうしたらいいんだろう。キャッシュクリア、なんだ、G でサブウェポン使用。G で構え、ちゃうわ。なるほど。2つ以上持っている場合、なんだ、あ、なるほど。ってことは、これ普通に、はい。1ね。で、ここら辺のは特にないから、あとなんか、ああ。ピキーン。でも、もういらないもんね。じゃあ、とりあえず帰りましょうか。帰ったら、このチャプターは無事、なんとかクリアをするはずなんだけど、パカいる？パカ超引っかかってんじゃん。すごいな、なんかいろいろとこう、ちょっと前の作品だからさ、シュールだよね、いろいろ。出てーん、来ると。これは覚えてる。はい。こいつら何だって。えい。オッケー。パーカー。あ、オッケー。やっぱ爆発物陳列剤はなかなか効果が高いですね。これやっぱこれちょっと早すぎるな。All in a day's work for you too, 早すぎるから、ちょっと待って。さらに。前回もオプションやって、お前またやんのかよって呼ばれるかもしれないけど、またやっちゃいます。すいませんね。これで、エイミングソフトがこのくらいだと、で、カメラも、あ、違う、これ、なんだよ、これは定規です。あれも。で、ちょっと話しよう。あ、なんかあんま変わんねえな、やっぱコントローラーでやる方がいいのかもしれないね。すごいぺっちょんぺっちょんなってるね。じゃあ、ただいま。あ、ハンドガンの弾あったー、しまった。これ拾ったところでも、多分引き継げないだろうな。まあ、このウイルスが一体何なのかっていうことですね。偶然と考えづらいぜ。すべきことは行った。あとは本部に戻り、データ解析の結果を待つとしよう。はい。HQ、ヘッドコーダー。あ、なんだ。あ、なるほど。そっか、これであれだ。クリスとジェシカがいなくなった。ジェシカだっけ？いなくなったって。What? それで、急いで行くということですね。I'll take it from here. 悪いが、このまま次のミッションだったんだ。We'll have to speed things up.こういう人たちって、あれだよね、もう日本で言うとこのさ、サブロク協定とか無視だよね。45時間とか80時間の。ねえ、無視な気がするけどな。
ああ、ジルパーカー、ああ了解です。あ、いいよ、全然、あの定時の時間内だからね。はい、We lost contact with Chris and Jessica. クリスとジェシカのね、あ、そっか、違うわ、これすでにあれか、オブライエンだ、思い出した、こいつテリーじゃねえ、オブライエンがあれだね、すでに仕組んでたんだっけ、もうこの段階で見失ったってね。だからなんか来たふり、なのになぜか海にいるっていう設定になってるから、おかしいよね、あれおかしいなって。 I got it. Yes sir. じゃあ行きます。うん、あー、これはもう悪いこと企んでる顔ですな。二人とも無事でいてくれよじゃなくてさ、無言っていうことがさ、わー、こっから海が荒れていくだろうな、恐ろしい結末が待っているんだろうな。はい、ちゅうわけでありがとうございました。まあチャプター1、2はチュートリアルみたいなもんすからね。あ、これチャプター1だったのか。 BP、 はい、A ランクですわ。はい、でクリアタイムが6分、はい、深夜エピソード終了時任意のセーブデータ、こまめなセーブデータの保存を、はい、あーセーブリストね、はい、了解です。じゃあ一旦ね、まあ、無事終了することができましたので、これそっか、だからあれだね、 DS の時ってなんかちょっと考え方が違う、いや、そんなことはないか、そんなことはねえわな。うん、まあまあそんな感じで、まあ、DS の感覚を持ってたら多分おそらくあのどえらいミスを犯してしまうんじゃなかろうかっていう、まあ、ドキドキワクワクもあったりはするんですけれども、一旦この辺りでパート終了とさせていただきたいというふうに思います。ということでパート2もご覧いただきましてどうもありがとうございました。ぜひね、チャンネル登録ボタン、グッドボタンも押して次回パートお楽しみください。ではまた。